強い女性が日本人には多いので、任せてました。自分の時は30年前だったんで、もう旦那さんが育休取るなんて考えもしなかったんで。私の周りでは男性が育児休暇を取ったっていう話も聞いたことがないので。そういったことも一石を投じ、物事が前にいい方向に進んでいくように私としても期待をしたいし。